大きな発電機が2機見えます。本船には全部で4機大きな発電機があります。次に淡水、水ですね。淡水の製造と送水についてですが、本船では使用する淡水のすべてを海水から作っています。この海水から作る装置が今一つ写真に写っています。こちらが空調システムですが、写真に見えているのはコンプレッサーです。やはり船が大きいので大型のコンプレッサーを使って空調を回しています。部屋を涼しくしたり暖かくしたりします。